うん。バス釣れたで。小バスと。まあまあ30ぐらいだ。めっちゃ元気やん。やばい、巻かれるかもしれない。巻かれとるやん。UL じゃ、全然あかんわ。何センチぐらいやった？ 30ちょいぐらいちゃう。あ、消えた。え、消えた。切れたん？あ、ほんまや。あかんわ、無理やりやったら消えるわ。もったいない。ポポンド。ああ。ないようなやつやしかも。うんうん。わからん、俺あんま使ってへんから。ああ。ナイロンベイトの M にしか巻いてへん。久しぶりにフリックのワッキー使ってみるわ。刺身戻らず。最近ずっとヌードルしか使ってへんかったし。なんで？あれ持ってへんの？え、今回買って。え？シンキングが2つあんの？まあな。ギルかこれ。ギルかな？いや、ギルやろ。バスや。うっつ。あててて。うん、俺も。あ、やばい。魚用の手拭きタオル忘れた。汗拭き用しか持って。あっと。もうキーパーだけ。うん。取られた。そんなんあるねんの。全部向こうやっしょ。ちっこいけど。
今日池原行かんでよかったな。マジ風強そうやん。よし、来た。ちっこい。さっきと同じぐらい。うん。角へ。ちょっとだけサイズアップしたんちゃうけ。写真俺ぐらいの面な。うん？俺ぐらいの35ぐらいの。そんなでかかったっけ？あ、めっちゃ強かった。オートリリース。バス？あ、バスやん。携帯ある？あれ、さっきのとこで撮らへんかったっけ？さっきの一番最初のとこで。あれバスちゃうかったっけ？あ、めっちゃ強かった。ほんまに。はい。危なくなったっすよ。あれも来た来た来た。よっしゃ。そこそこでかいんちゃうけ。ルーシーのくしょ。ルーシー。ああ、すまんすまんすまん。だいぶ汚れた。ルーシーのジグヘッド。そこそこええサイズや。うん。30ちょいやな。やった。ん？そっち。そこらへん。疲れた。えっか。あれ汚い。車持ってきて、ここまで。今がこの上登らなかった。あそこまで。そうやな、あの上やな。あ、しんど。もうすでに偉いぞ、このちょっとだけで。やばい。手つきがやばい。
あ、確かにくんな。やばいやろ。ケツともも裏。あ、ももの前面もやばい。今もこのしんど。終わり。疲れた。